フィッシングスーパースターって言うてますけども、アメ魚釣れてないんですよ。例えば今週ね、立潮時間何時間やろうな、ずっと竿を振り続ける時間が10時間、28時間降ってましたけども、今週ノーバイトです、ね。まあまあ、この今週のノーバイトはマグロ釣りとかもしてて、ちょっと話が今から喋ろうとするのずれてるんですけども、 YouTube 見てて、例えば、先日僕アルビノのナマズを、夢だったアルビノナマズを釣ったんですけども、それ見てくれた人います？実はアルビノナマズ釣ったんですよ。あ、もう大感動したんですけども、あれ YouTube のコメントを見てると、アルビノナマズってあんなに執着高くルアー追うんですねって書いてくれてた人がおるんですよね。これは全然違う話で、魚の反応を見て魚のスイッチを入れるのに適したルアーの演出として無理やり口を使わしてるんですよ。で、普段ならかけてからもうちょっと見せ場を作るとこなんですけども、無理やりかけてるんで、ああもうそうもなく抜いてもうたんですよ、僕。じゃないとバレるっていう判断なんですよね。それは YouTube でナマズの旅っていうのをやりだして、僕の中でナマズ釣りが上手くなっていってるんですよ。経験値を積んで、ナマズに口を使う方法を編み出せてるんですよ。で、釣りって例えば本で見た通り、映像で見た通り、自分の、今までこの間こうやって釣れたからこの通りにやればいいっていうことに陥りやすいんだけども、僕はデイナマズしかやらないんで、デイの釣りしかやらないんで、魚に教えてもらってるんですよ。魚がどのタイミング、どの落とし方、どの色、どの演出だと口を使うかで、どうすると嫌気をさすのか、その見極めだけなんですよね。で、失敗例もいっぱいあるんですよ。アルビノナマズはもう僕の中でスイッチ入ってもうて、どないしても釣ったろうと思うから、もうなんか、なんていうの、絶対に口を使わすんやモード、絶対に釣ったるんやモード、絶対に3つ言うて、絶対の3つでやらせてもらいますって言おうと思ってんけども、2つしか思いつきませんでした。まあまあ、魚の反応を見てね、魚がどうやったらスイッチ入って、どうやったら嫌がるのかを見極めて、で結果その加速のスピードであったり、入れる場所であったり、あのナマズはね、左の目がちょっと退化してて、右のひげが短くなってて、やっぱりアルビノやからよういじめられてるんですよ。普段は僕が釣りした時は大雨の後で水も高いし濁ってたんですけども、もうちょっと多分クリアな、水深も浅くてクリアな川でやられてるから、すごい叩かれてたナマズで、針傷があってひげも短くなってて、目も多分針で気づいてたんだと思うんですけども、すごい反応が弱い部分、見せる部分が弱い部分があることに気づいて、釣ってやっぱり傷があってんな、ひげも短くなってんなっていうことに気づけたんですけども、それをどっち側に落とすんや、どのスピードで引くんやっていうのを魚の反応を見ながらアジャストさせていって食わせてたんですよ。で、他のナマズの旅で結構ナマズの釣りをやってる YouTube を僕やってるんですけども、それがうまくこといくことが、まあまあちょっと年数を経験を積んでうまいこといくようになって、でその経験をあったからあのナマズにたどり着けたっていう感じだと思うんですよね。だからこう言いたいです。魚を釣るには魚に聞け。ちょっとかっこよくなかった。ちょっと俺かっこよくなかった。あとでサインしようか。で、そうさっきバレてしまうっていう子供がおってね、ちょっと言ったことやねんけども、無理やり口を使わせないといけない魚が増えてると。で、さっきも言ったように完全に捕食にガツッ食ってくる魚はバラしにくいんですよ。でも、釣りが合ってなかったり無理やり口を使わせないといけない魚は上がってこない、バラす率が高くなるっていうのは、なぜかというとしっかりフックをがっつりさせれてないからなんですよね。
で、そういう魚をばらさない一つのテクニックとして、その子は針が取れてもうたと、ルアーから前の針が取れてしまったからばらしたって、大きいのかけてんけどばらしたよって、小学校5年生の子が言っとったんだけども、それをばらさない方法として、ナマズ、ライギョ、まあトラウトもそうやねんけど、ぐるぐる回るやんか、ローリング水面で暴れる時に、あの時にテコの応用で、くるっと行ってまうと。僕のこの、世界で1個しかないね、KOZ カラーのキャタピーも、さっき見たら針が1本曲がっとんねんか、これぐりっと、わかりますか、こっちとこっち曲がり方違うし、あります、これはここに僕が、針止めをくぐってもうたんで、もっと根元にせなあかんかったね。ここがテコの支点になってクッと曲がりやすくなったと。でテコの支点っていろんなところで、ここもテコの支点になってまうんか、いろんなところで起こってしまうんで、テコの支点になった時に力が荷重そのままグッと入ってしまうと、どんどん曲がるし伸びるし折れるしってなってしまうから、スプリットリングぐらいって簡単に折れる、取れるんですよ。 GT フィッシングのスプリットリングってこれぐらいあるんですよね。針もこんな大きいんか。それが、例えばリングの形状が悪い、こう重なってるやつがあるんですこれ、ね、そうするとここの段に支点になりやすいですよ。テコの支点出てるから、こうクッとクッとプレスしてこうなってたら鉄がまっすぐ、わかる、こうプレスしてあるとまっすぐになるから支点がないんだけども、こう重ねてしまうとここが、ここが支点になってしまうんですよね。でローニアジとかでかい魚がドーンと出た瞬間にスプリットリングがパーンって伸びて出ただけですよ。フッキングも何もしてへん状態で、テコの支点ができてカンと当たってるからそこでグッと伸びてね、あのこれぐらいでっかいスプリットリングとかも簡単に伸びたりするんですよ。だから物を買うときに、強度の、表示だけじゃなくて形とかもねすごいこだわって選ぶべきなんですけども、テコの支点ってすごく怖くて、小さい力でこうやって石も動くやんか、大きいことになるんで、こうテコの支点になってる可能性があるから、いなすっていうか、ちょっと魚をね水中に潜るぐらいにこう入れ込んでやる、回り出したら。サクラマスなんかもそうやねん、川の流れに対して水面ぐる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 回り出すんやけど、回り出したらもう竿を下げてちょっと緩めてやるっていうか入れてやるんですよ。そうすると水面に出とってあんだけバタバタ開けてロールしとった魚がまた普通に泳ぎ出すんですよね。その状態を作ってやるとバラしにくくなります。それでもバラすときはバラす、これでいいですか。いい感じ。ハックの長くなってしまいましたけど、ありがとうございました。長なってすいません、ごめんなさい。ちょっとこれカットしてほしいんだけど、ここはガッツリカットして、放送していいことじゃないかな。